選びましょうか。はい、じゃあ、こちらの、キャラクターなんですけども、今回、はい、10キャラクターから選ぶことができるようになっております。でこのですね、私有台がちょうどこの奥の方にあるバンダイナムコエンターテインメントのブースの方でも展開している私有台のものと同じなんですけれども、今回新しく追加されたキャラクターとしては、上の3人ですね、ボルトと、サラダとミツキ。じゃあちょっと好きなキャラクター3人選んでいただいて、早速戦いの方始めていただければなと思います。まずさくらちゃんをとりあえず選んで、みつきとメカナルト、はい、ちなみにナルティメントストームレボリューションはプレイされてされ、ありがとうございます。実はこのメカナルトというキャラクターはですね、2作前のナルティメットストームレボリューションという、作品で登場したキャラクターになってまして、今回新たに復活したキャラですね。はい、はい、というところで、今回多分初めてこの PS4 で触るのは初めてのキャラばっかり選ばれたと思うんですが、さてどんな戦いになるのか見ていきましょう、はい、じゃあバトルスタートです。手前のさくらちゃんが私ですね。さくらちゃんが、岸桜さんですね。はい、メカナルトに容赦はないですよ。選んだキャラは少年編のさくらと、リクノゼミのナルトと、あとミツキですね、はい、対するは、メカナルトと、科学忍具のボルト、それから、サラダかな。おっとちょっと、はい、はい、ここでちょっと今奥義がちょっと決まってます。早速決められちゃいましたね。はい、決まっていますけれども、このちょっともしね、前の PS3 の頃にレボリューションプレイされてた方、ちょっと懐かしいかもしれないんですよ。このメカナルトはですね、当時岸本先生に書き下ろしていただいたキャラクターとして登場しまして、結構ゲームのオリジナルキャラなので、ちょっと得意な動きをするんですよね。あまり普段のナルトのアニメとかコミックスの方では登場しないキャラクターなので、というところでどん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 追い詰められてくるんですけど、大丈夫ですか。今覚醒状態に入りましたので、シャンタロー大丈夫だ。あ、危ない、また来ました。また当たっちゃってます。本気でやってるんですけどね。ちなみに奥義は変わり身の術とガードでちゃんと防ぐことができますので、ちょっと岸田くんぜひちょっとそのあたりも全力でやっていただければなと思います。岸田くんも結構ゲームしてるんですけどね。ちなみにストーム4はプレイされました。ありがとうございます。もう生粋の多分ストームプレイヤーさんなので、すごくシステムのことを理解されていると思うんですけれども、今回リーダーチェンジとかでですね、使用しているキャラクターもこう切り替えながら戦うことができますので、今ナルトに変わりましたけれども、はい、このサポートとしてついている2人のキャラクターですね、ちこちら一瞬で切り替えながら戦うこともできるので、例えばその対戦相手に合わせてその自分のキャラクターを切り替えたりしながら、ちょっと戦略を立てられるような形になります。はい、というところでもう何もできずにボコボコにやられてますけれども、日本選手なのでまだ大丈夫です。はい、そうですね、このゲーム日本選手になってまして、先に2勝した人が勝ちになります。なので、ね、まだちょっとチャンスはあるかなと思いつつも、対する挑戦者さんの方ほとんど体力削られてないので、これで倒せるかなっていうところがちょっと不安なんですけども、どうですか。メカナルトに異常になんか使い慣れてますね。新しいじゃん。あ、ただメカナルト使い慣れてあっていうわけではない。ないですね。危ない危ない。いや、さすがです。もうすごい慣れていらっしゃると思うので、対するはどうでしょうか。結構一方的な戦いになっちゃってますけど、全力でやってるんですけど、もうカーリングのゲージも真顔になっちゃって真顔になっちゃってネットワーク対戦とかも結構プレイさ、ネットワークの対戦とかももうそんなプレイされてないんですね。でも多分家でたくさん練習をされてるのかなと。今ミツキを使ってるのは、あ、これは私が今ミツキに、はい、ミツキはですね、今回新規で追加されたキャラクターですね。ナルティメットストーム4の時に特典としてボルトとサラダが入っていたんですけれども、ミツキっていうキャラクターはですね、今回初めて入るキャラになります。はい、はい、で映画の方でもね、結構ちょっと思わせぶりな不思議なキャラクターだったかなと思うんですけれども、ちょっと見ての通り結構そのヘビのように腕とかをこう伸ばしながら戦う感じになって、はい、大丈夫ですか。もうさっきからメカナルト出ましたね。これは連携ですね。で、
ストーム剣士っていうものが今1プレイヤーの左の方を見ていただけると分かるんですけれども、こうメラメラ燃えてますよね。これいろんな行動を起こすとこのストーム剣士っていうのがどんどん溜まっていくんですね。あっそう、でこれが全部溜まった段階で覚醒をすると3人同時に、まあ、覚醒すると結構っていうところで岸桜本気でやってたんですけど、岸桜さん何もできなかったんですけど本気で、はい、じゃあまず好きなキャラクターを3人選んでください。選んでいただいて、こことね、前の方にもモニターあるんだけど、どっち見る？どっちでもいいよ。前にする？こっちの方がいい？ね、こっちの方がいい、ね、こっちの方がね。ここにもちっちゃいモニターがね、あるんですよ。ここに。こっそりあるんです。ちょっとね、こっそりあるんですけどね。じゃあこっちでちょっと見て、ね、プレイしてもらいましょう。大丈夫かな？かな、顔隠れちゃってないかな、ね、ちょっと絵的にね、大丈夫かな、はい、じゃあね、さっきの方、熟練プレイヤーさんだったので、まずこのゲーム、はい、簡単にちょっとおさらいをしていきたいと思います、はい、さっきね、まずキャラクターを3人選んでくださいって話をさせていただいたんですが、自分の好きなキャラクターを、3人選んでいただいて、その3人のキャラクターをこう切り替えながら戦うことができる、はい、人道対戦アクションとなっております。2人目と3人目ね、選べるよ。はい、このね、はい、というところでキャラクターどうかな。あと2人好きなキャラ選べるよ、2人。お、みつき、おお、じゃあキスさんの方は、選んだのが少年編のナルト、サスケ、さくらですね。第7班で、はい、第7班 と、対するはボルトとミツキ、はい、あ、2人ですね。はい、はい、ということで、じゃあまず開始で、このスティックで、はい、前に歩くことができます。そうなんです、はい、で、この丸ボタンを連打すると敵を殴ることができるので、その、はい、このですね、丸ボタンを連打するだけでもこのように最後までコンボが決まるような感じになっています。なのでゲームをですね、あんまり普段プレイしないよという方でも、ナルトが大好きという方だったら誰でも簡単にこのかっこいい術を出すことができるっていうところで、もうすごいですね。これが奥義っていうものになってまして、今緑色のゲージとその下に水色のゲージがありますよね。この水色のゲージがチャクラゲージというゲージになっております。ここの、チャクラを使用して、先ほどのような、必殺技ですね、奥義であったりとか忍術っていうのを使うことができるようになっています。すごいね、初めてやるのに奥義出せちゃって結構必死かな。はい、じゃちょっと丸ボタンでコンボ決めていきましょう。それをね、バーッとこう最後まで押すと、かっこいい演出が見えますよ。おっと、決まりましたね、はい、最後までコンボは。で、今使っているキャラクターが少年編の、ナルトと、あとは、科学忍具のボルトですね。はい、で、この科学忍具のボルトはですね、今作で、新規で登場しているキャラクターなんですけれども、見ていただいている通り、今ちょっと映画を見ていただいた方はご存知だと思うんですが、これです、科学忍具のものを使用して、ちょっとズルをしているボルト君なんですけれども、はい、いろんな属性の忍術を使って攻撃していきます。だからこの水遁使ったりとか、ライトン使ったりとか、もうラセガも使えちゃうし、すごくですね、見ていて見た目が派手で面白いキャラクターかなって思います。ということで、今ちょっと奥義で決められちゃったので、はい、じゃあちょっと第2回戦か、せっかくだからボルト以外のキャラクターにも切り替えてみようかな、ね、はい、じゃあここ の、 こっちのスティックを、はい、リーダーチェンジというものがありまして、キャラクターを、はい、今切り替わりましたね。これがリーダーチェンジです。サポートキャラクターはですね、2人までつけることができるんですけれども、このキャラクターに切り替えて戦うことができます。これはですね、移動が左側のスティックなんですけれども、右側のスティックをこう倒すことによってキャラを切り替えることができるというシステムになっています。なので、自分の好きなキャラクターをですね、3人選んでいただければ、1回のバトルの中でもう好きなだけ使っていただくことができますので、そのキャラクターをうまく使って相手を追い詰めていきましょう。いやー、はい、美月の王子が決まりましたけど、彼今必死の顔でプレイしてくれてますけれども、先ほども美月の王子が決まってましたね。王子に関しては、はい、三角ボタンを2回押すとこう周りにこうふわっと青い光がまたうんですね。それで、丸ボタンを押すと奥義が出るので、結構簡単に出すことができます。はい、はい、じゃあどっちが勝つんでしょうか。今は、挑戦者さんの方が1勝している感じですね。結構もう体力も拮抗しているので、ゆきさん頑張ってください。頑張ればどうかな、はい、決めましょう。あ、はい、奥義決まりました。サスケの奥義、はい、こちらも、サスケの少年編の方の奥義ですね。奥義、はい、を使うと体力が結構減ってきましたけれども、勝負決めようか。あ、
今のは覚醒かな、体力ゲージが一定以上減るとですね、このように、まあ、あのパワーアップした状態になる覚醒というのをできるようになります。で、今あの三角ボタンを長押しするとさっきのようにバーッとこうチャクラを練って力を貯めて、覚醒することができまして、はい、覚醒するとですね、まあ、攻撃力がアップしたりとかすごいあの強くなりますので、はい、ぜひあの体力が減ってしまったら積極的にあの攻めていければなと思います。はい、ということで、はい、今学生状態に入って今1対1位の戦いになってますけれども、最終決戦に、はい、岸井桜さんの方がちょっとだけ体力が結構死にそうですね。大丈夫ですか。死にそうですよ。岸井桜さん結構バンバン殴られてますけど、どうかな。はい、今あの画面の右下に扇フィニッシュチャンスと出てますよね。これが出ている時に、先ほどの扇、三角三角まるで扇を決めると、あの扇フィニッシュというですね、最後ちょっとかっこいい、キャラクターのセリフとあのカットインが入って倒すことができるというシステムになってます。あ、これですね。まさにまさにこれですね。さっきはなかったやつが、すごいあの狙ったように出して、さすが本当に初めてのプレイですかね。素晴らしい。はい、なるほど。じゃあ勝ったのは、勝ったのは、はい、おめでとうございます。